ではここの動画では羊さんですね。羊さんの情報を伝えていきたいと思います。よろしくです。お世話をして喜ばれるのが大好き、平和を愛する寂しいカリアート。特徴、いつもみんなと群れていたい、周囲に気を使うので気苦労が絶えない、自分も気を使われると嬉しい、何より大事な輪を乱す人は大嫌い、いい人と思われたい、約束は絶対守る、迷える子羊の言葉通りよく悩む、過去を振り返ってぼやく、温和な性格に見えるが意外と感情的、異業種交流会が好き、収集癖あり、特に切手など紙のものが好き、旅行に行くときはバッグはパンパンと。基本性格、世のため人のためが口癖で、社会貢献に余念がない貢献的な尋常家、自分のためには頑張れなくても誰かのためにはびっくりするほど頑張れています。その人柄から人間関係の潤滑油的な存在に、喧嘩の仲裁役を買って丸く収めようとするなど保つために力を尽くす律儀な平和主義者です。で、仲間とのおしゃべりは大好きで、話し出したら止まりません。で、会話が弾めばご機嫌で、一気にその相手との距離を近く感じます。で、一人ぼっちが嫌いで、いつもみんなと一緒にいたいという思いが強いので、周囲にはとても気を使うタイプで、人の本音は鋭く見抜きのますが、毛にくるまれた羊のように自分の本心は隠してなかなか見せません。で、誘いや頼み事にはノーと言えない一面も、ただ輪を乱す人には一遍激しい怒りの感情をむき出しにしますと。で、冷静で客観的情報収集能力に優れています。情報癖があるので、切手などのコレクターの人も多いでしょう。良い知らせは常にみんなと共有していたいという思いが強く、自分だけ知らせられなかったりするとひどく傷つくこともありますと。で、いつも後悔ばかりしているので、過去を断ち切ることで格段に生きやすくなるでしょう。いつも後悔ばっかりしていると辛いよ。神好きなのかも。このキャラクターの攻略法、適度なスキンシップとフレンドリーな対応で接するのが基本。頼られることに無償の喜びを感じるので、あなたしかいないが決めての一言に、あなたしかいないんだよねってみたいなことかな。で、話好きなのでじっくり話を聞いてあげるのがポイント。メールなどはまめに返信すると心をつかめます。まめな人が好きってことかな。LINE とかも。仕事、周囲への気配りと客観的視点でトラブルも解決で、人間関係をとても大切にし、周囲に気を配るので、仕事にも、職場になくてはならない存在。スピーディーに仕事をこなすタイプではありませんが、丁寧で真面目な仕事ぶりで安心感抜群です。で、後輩の面倒見もいいので誰からも好かれるでしょう。営業などでは相手との信頼関係をじっくり築き成果を上げます。とにかく責任感が強いのでルールや約束を破ることもありません。またかなりの情報通なので、社内のどんな些細な情報にも精通していきます。常にクールに俯瞰するスキルがあり、トラブル対応も得意で、人の本音を見抜く能力もあるのでうまく立ち回れます。クレームにも誠心誠意対応して穏便に収めることができるでしょう。得意の情報収集はビジネスでも大いに活かせますと。収集するのが得意なんだね。とにかく適職、内科医、心理学者、冠婚葬祭業、公務員、作家、俳優、秘書、銀行員、インテリアデザイナー、水族館飼育員、画家、スクールカウンセラー、日本料理人、書道家、占い師などが適職らしいです。統計学ね、これね。健康、時には本音をさらけ出して自分の心を解放してあげようと。友達を大切にする羊にとって人間関係の悩みが一番のストレスで、人との付き合い方に悩み気持ちが塞ぎ込んでしまうことで心身に不調をきたしやすくなります。やや悲観的で過ぎてしまったことをいつまでもくよくよと考えてしまうことも多いので、
気苦労は絶えません。で普段は人に合わせてなかなか自分の本音を明かさない羊ですが、意識的に本心をさらけ出すようにすると良いでしょうと。で何でも話を聞いてくれる友達がいるだけで気持ちが安定し、心身の健康に結びつきます。でまた終わったことを引きずらず割り切れるようになると心が楽になります。ポジティブ思考を心がけると毎日がもっと楽しくなるはず。いざ恋愛。冒険はしない主義でも付き合い始めると独占欲がアップで、みんなで仲良くするのが好きな羊は異性への友達も多いタイプ。和気あいあいとまるでたくさんの恋人に囲まれているような気分で過ごすことに幸せを感じます。で必然的に友達以上恋人未満の相手が多くなるので、なかなか本当の恋愛には発展しづらいと言えるでしょう。冷静な観察眼を生かし付き合う前にはシビアに相手の状況を見極めるので、スタートで爆走することはありません。男女ともにいざ交際が始まると相手には尽くし、優しく尽くしますが、とことん一途なので時には暴走も。一途いいよね。でもね、で強烈な独占欲で何度も電話したりメールや LINE をしつこく送ってしまったりと無意識に束縛してしまうこともあります。自分は嫌いじゃないけどね、そういうので、相手のことが気になって眠れないほど思い詰めるような夜もあると。エッチについて、男の場合、優しいけれどマンネリになりやすい面がフリルの服やメイド服などのコスプレにもいますめっちゃ具体的やね。ある程度みんな好き嫌いではないと思うけどね、より好きなんだろうね。女の人、セックス中もおしゃべり、めっちゃしゃべるのかな。奉仕好きなので命令された通りお仕置きされたりするなどソフトな SM を好み。なるほど。ド M ってことですか。と結婚、パートナーの笑顔のために海外祝お世話。結婚願望は強く、お付き合いを始めるときには結婚を意識。もともと人のために何かをするのは大好きなので、結婚後はパートナーの笑顔を原動力にまめにお世話を焼くようになるでしょう。で羊が理想とするのはいつでも仲が良くてお互いに何でも話し合えるような絆の強い家庭で、週末はみんなで楽しく出かけられるような一家でいたいと思っています。で贅沢な生活を求めることはなく、家族が笑顔で元気に暮らせればそれが一番と考えていて、その実現のために全力を尽くすでしょう。家計もしっかりと管理して貯金などを心がけるやりくり上手、へそくりもしながらいざという時のために備えていますと。相性の良いパートナー、とにかく優しい人が一番、笑顔が素敵で友達を大切にする人が好き、人に対する気遣いを忘れず自分の話をニコニコ聞いてくれる人なら申し分なしと。金銭的な感覚で、お金は心の拠り所、通帳を眺めるのが至福。通帳を眺めるのが結構好きっていう人いるよね。円マークと羊が限りなく似ていることからも分かるように、羊はお金が大好き。なるほど。緊急時には何を置いても通帳と印鑑を持ち出すような執着の持ち主です。で猿は小銭を貯めますが、羊は紙を食べる動物であるだけに、特に紙幣の熱量は半端ないものがあります。お金めっちゃ大好きなのかな。お金の管理はバッチリなので、支出と倹約に努めて堅実に貯金をして通帳の残高が増えていくことにエクスタシーを感じるでしょうと。でしっかり事前調査をするので買い物でのトラブルも少なめ。ただ自分に関することには財布の紐は固いものの、人のためには気前よくお金を使う傾向が、断れずにお金を貸してしまったり保証人になったりして被害に遭うこともあるので、慎重になるとともに断る勇気を持つことも大切です。騙されちゃう。でお金の扱いはしっかりしているためにトラブルは少ない方ですと。ただ出費を惜しむあまり良いチャンスを逃して、結果的に損してしまうことも。株や投資、人に貸すのも要注意ってことですね。でポイント、人にも過去にも惑わされず、あなたの無償の愛を貫いて。で誰に対しても優しく協調性がある羊は周りの人の目や評価をとても気にします。周囲の心ない言葉に惑わされる必要はありません。あなたから溢れ出る無条件の愛を大切にしてください。そのように湧き出る愛は枯れることがないものの、対価を求めず他者を愛する自信を持って
この姿勢を貫けるようになると、些細な評価などどうでもいいと思えるようになりますと。でまた羊は過去に縛られがちなところもありますが、不要な関係やトラウマなどは断ち切る勇気を持ちましょう。勇敢に前進できるように人生が大きく変わります。友人関係の断捨離も定期的に、増えすぎた人間関係はトラブルの元となることもありますので、不要な関係性は手放すのが吉。人間関係のポイント、羊の個性を認め適度な距離を保って付き合ってくれる人という関係を築けます。でまずは本音を語れる優しい、親しい友達を、友人を持ちましょう。相手の欠点が目につきがちですが、全体的に基準を甘くしてくださいと。克服的ポイント、見返りを求める計算高さはストレスと怒りの元になる。人の喜ぶ顔を見るのが好き、そんな無償の愛を持ち、誰にでも親切にできる羊の最大の魅力ですが、時に相手に気を使った分だけ自分にも配慮してもらいたいと見返りを求めることも、となると無償の愛じゃなくなるけど、で与えた分と同等の優しさが返ってこないと、すねたり勝手に怒りを溜めたりしてしまいます。損得感情からではなく、心からしたいことだけを行うようにすれば、不要なストレスを回避できるでしょうと。でまた良かれと思ってしたことが相手にはおせっかいに移ることがありますので、独りよがりにならないよう気をつけるとベターで、話好きですが一方的になっていないか、相手の時間を奪っていないかにも注意を払えば、より良い人間関係を引き寄せられますと。で羊に関してはタイプが6パターンあるので、それも紹介します。1、協調性のない羊。自然体のアーティスト、緩い雰囲気が自慢。泰然とした緩やかな雰囲気、人間関係にこだわりがなく、誰とでも公平に付き合うことができます。面倒見もよく、人の相談に乗るのも得意です。でいつも誰かと一緒にいたいとはそこまで思わないタイプ。羊の中では少し異質で、一人の時間も大切にします。でみんなと同じように行動するのも嫌いで、自分だけ違う方向に進むことも。で好きなものに向かって疾走する夢追い人と、独占的なセンスを磨けばアーティストとして花開く可能性も大いにありますと。2ね、物静かな羊。穏やかさの中に強い自我を宿した堅実派。周囲の人を大切にする深い愛情の持ち主。穏やかな優しい性格でみんなから愛されます。で冒険を嫌う慎重なタイプなので、最初は相手をじっくりと観察し、信頼できると確信した途端、ダムが決壊したかのように本音を見せるでしょうと。で人当たりはソフトですが、実は強い自我の持ち主で、考えを曲げない頑固な一面も、勉強熱心で物事を吸収する能力に長けています。冷静な目で物事を見ることができますが、理想は高く、大きな夢や期待を胸に抱いています。で次3、無邪気な羊。清らかで純情な心を持ち、人を引きつける天使。で子供のようにピュアで元気、いつまでも少年少女のような雰囲気を持つ人です。人を疑うことを知らない純情さが魅力で、誰にでも明るく親切に接します。で人を抱きつけるオーラがあるので、自然と人が集まってきます。で遊ぶことも大好きで、趣味を通じた交友関係が広いのも特徴。で遊ぶように動き、働くように遊べる天才で、物覚えもよく、何でもそつなくこなせます。で人からは高く評価されますが、本人はシャイで恥ずかしがりや、目指すことは望みません。4、奥ゆかしさと忍耐強さが同居する紳士淑女。落ち着いた気品があり、教養とユーモアあふれる大間なタイプ。控えめながら人懐っこさもあり、周囲に溶け込むのが得意な人付き合いのエキスパートですと。ただ実は内面は自尊心が強い負けず嫌い、執着心のあるタイプではありませんが、自分が決めたことには誇りを持ち、しぶとく全力を尽くすでしょう。特に世の中のためになることに熱く魂を燃やします。で駆け引きは苦手ですが、器用で几帳面なので成果もきちんと出せる人。恋愛では安定志向ですと。5、チャレンジ精神旺盛な羊。
懸命で好奇心旺盛、人生を切り開く勇敢な冒険家で、知的で謙虚な姿勢が好印象、人と助け合うことに喜びを感じます。で、鋭い洞察力で人の心理を見抜きながらも周りをきちんと立て、良い人間関係を築くでしょう。物静かですが好奇心は強く、興味を持った分野には臆さずチャレンジする勇敢さがありますと。大自然の中に放たれた羊のようにのびのびと生きていきたいという願う旅人気質。実際に旅行好きでバックパッカーとして世界中を回ることを夢見ています。一人で旅に行くやつね。趣味を生かした仕事で生き生きと働くのがおすすめ。6、頼られると嬉しい羊。賢くてポジティブ、正義感が強い親分派だ。奉仕精神のあふれる平和主義者、人情味にあふれ困っている人を見過ごせない親分肌です。人に頼られると自分のことのように頑張るでしょう。正義感が強く楽天家、誰も思いつかないようなアイデアを生み出すような知力と構想力も持ち合わせています。おとなしそうな印象を持たれがちですが、いざという時は火事場のバカ力を発揮して周囲を驚かせます。誰に何も言われても揺るがない自分の美学を大切にする人、粘り強いけれど爪の甘さには注意ということですね。以上が羊の情報でした。当たってましたか、羊さんたち。じゃあ羊の情報はここまでです。はい、それではそれぞれ動物を見ていただいたと思うんですけれども、実はその動物の中にこのなんていうのか属性みたいなのがあって、実は見ていただいた時に月とか太陽とか地球のマークがそれぞれついてたと思うんですよね。動物によって属性みたいなのがあって、実はそこのグループでもいろんなちょっと性格とか行動パターンとか分かれるんですよ、そのグループごとに。でそれとかその動物同士のパワーバランスみたいなのがあって、相性があったりとか、この動物はこの動物を操りやすいとか、その変な意味じゃなくてね、この人は話してて相性いいけど、この人とはうまくいかないなみたいなあるじゃないですか。そんな感じのやつで、この動物とこの動物は相性いいけど、この動物、例えば組織の中にいたら相性悪いみたいな、そんないろいろ実はあって、それも後日ちょっとずつ上げていこうと思うんですよね。なのでそれまで含めるともっと深く入れるというか分かるというか、なので少しずつプラスしていくので、よかったらチャンネル登録、よかったらじゃなくてぜひチャンネル登録をして、シェアして拡散してもらいたいなと思います。 SNS とか、友達とか友人とか知り合いとか、よろしくお願いします。でその他ちょっと今回占いとかもね、動物占い、これ統計学みたいなところが、占いというよりはその心理学とか統計学に近いものだったんですけど、タロット占いっていうのは実はちょっとできるんですよね。それも増やしていきたいと思ってて、そこら辺もぜひ、ちょっと、なぜそれをしてみようかなって思ったの、理由が何点かあって、まずはどっかでも伝えたんですけど、自分の YouTube って今のところ男性ユーザーが 90% 主張を占めてるみたいで、そういう意味で女性ユーザーも取り込みたいなというのが一つと、僕おばあちゃんが祈祷師をやってて、去年亡くなったんですけども、ちょっと別の不思議体験みたいな動画作ってるんですけど、ぜひそれ探してみてもらいたいんですけどね。いろんなことはスピリチュアル的な霊感的な、ちょっとそういうの結構そのおばあちゃんの影響もあっていろんなことがあったんですよ。そのお話してるんで、それ見てもらうと分かるんで、そういう直感が結構あるので、タロット占いとか遊びでやってたんですよ。YouTube でできるように、コンテンツ増やしていこうかなと思ってるんで、女性の人って占い好きじゃないですかそういう意味
前は別にそういうことする気なかったんです。増やしていきたいし、チャンネルも登録者増やしていきたいんで、そういったこともしようと思ってます。よろしくお願いします。じゃあ。